レイヤの赤ちゃんの紺色くんです。はい、男の子になります。生後1ヶ月になりました。ね、元気に育っています。危ない危ない、落ちちゃうから、落ちちゃう。はい、男の子にとなりますね。はい、ご飯をよく食べて元気に過ごしています。リカさん、ね、頭が丸くて、ここのおでこがウィズくんに似てますね。可愛い子ちゃんです。はい、今日、健康診断、仮の健康診断をしまして、心雑音とか特に他の異常なところは見られていません。はい、元気になってね、育っていますので、はい、お披露目の方お待ちください。かわいいね。キュンキュンしててもかわいいね。ね。はい、よろしくお願いします。